皆様、大変お待たせいたしました。これより第48回郷土民族芸能講演会を開会いたします。私は本日の司会を務めます長岡市民族芸能協会事務局の加藤と申します。どうぞよろしくお願いいたします。はじめに長岡市民族芸能協会会長の小松勲がご挨拶を申し上げます。本日は、終日何かと忙しい中、また数えつきだって忙しいと思うんですけど、民族芸能講演会にお集めいたしまして、お越しいたしましてありがとうございました。長岡市芸能協会は、各地域に古くから伝わる民族芸能を継承、復旧していくことを目的に設立され、加盟団体が協力し合い、昭和45年に第1回講演を開催しました。それ以来、この会場にお越しくださっている方々はじめ、多くの人々に支えられ、今年で48回目を迎えることができました。皆さんに厚くお礼申し上げます。さて、新型コロナウイルスの感染症の流行が収まり、地域のお祭りも再開されてきております。しかし、感染症の流行は民族芸能の継承者不足に拍車をかけることとなり、これまでよりさらに続くことが難しくなっております。そんな中で、継続した民謡芸能を皆さんに見ていただき、保存継承と更新の育成に弾みをつけていくと思っております。また皆さんの地域の伝統文化を振り返るきっかけになりは幸いです。本日は3団体、白金の長岡活動会、関山の民謡保存会、中央町の西学で水槽会の皆さんが出演いたします。子どもの可愛い舞や大人の迫力ある舞などを各団体それぞれ地域で伝わってきた伝統芸能が知らされます。出演者も見てくださる方、より一層の気持ちこもった入りがすることであるので、心までお立ちいただきたいと思います。本日は大変ありがとうございます。話がちょっと先ほどだけすみませんでした。次に主催者であります長岡市教育委員会科学博物館長金垣浩二がご挨拶を申し上げます。皆さんこんにちは。長岡市教育委員会参事科学博物館長の金垣です。本日は、郷土民族芸能講演会にご参加いただき誠にありがとうございます。この郷土民族芸能講演会は市内の地域に伝わる歌や踊りなど民族芸能の普及啓発を行うため長岡市で継続的に行っている催しです。今回ご出演いただくのは長岡進学会、西楽寺吹奏会、関原民謡保存会の3団体の皆さんです。講演の演目はビデオで撮影し、昨年度と同様、その映像を YouTube を使って科学博物館のホームページから広く配信します。開催にあたりご協力いただきました長岡市の民族芸能協会の皆様、ご参加いただきます団体の皆様に心より御礼を申し上げます。また、市民の皆様方からもこの共同民族芸能講演会にご支援を賜りますようお願い申し上げます。本講演会のような取り組みが
各地に残る民族芸能の保護や育成につながっていくことに期待したいと思っております。また合わせて演じられる側と見る側それぞれが楽しいひとときとなりますことを記念し、簡単ではございますが、私の開会の挨拶とさせていただきます。本日はどうぞよろしくお願いします。本日は3団体の皆様から民族芸能をご披露いただきます。はじめは長岡神学会の皆様です。本日は蝶の舞、鯛釣り舞の2つをご披露いただきます。それでは長岡神学会の皆様、お願いいたします。はい、長岡神楽会の山川と申します。今日は、笑いいただきました。ありがとうございました。2つの舞を舞います。最初は蝶の舞。これは年に一度、神社のそれぞれの神社の神様が天の市橋河原へ帰られる時に、その労を慰めるために奉納した舞の一つです。4人の巫女たちが蝶が花の上で遊ぶように舞を踊ります。巫女は白丸小学校の4年生から6年生までの女子児童たちです。どうぞご覧ください。
はい、2曲目に大釣り舞を舞います。天の支配者である天照大御神が地上の支配者である大国主の御事に国譲りを迫る故事を伝える舞です。大国主の御事は返事を我が子の琴城主の御事に託し、鯛を見事に釣り上げることで承諾した旨を2人の使者に伝えます。これで天照大御神は天地すべてを支配することになりました。今から始めます。お願いします。
長岡神学会の皆様、ありがとうございました。